后来乡亲啊，继续要看的是日本的天王木村拓哉，让去年再度来到台湾，为保健食品来徛台。伊穿一束米白色的西装，烟斗飘飘，用中文甲大家拍招呼，佮帮忙工作人员来搬道具，卖吉派真亲切。大家好，我是木村拓哉。真久无看木村拓哉，当单今年总算搁一摆来台湾，伊穿甲啪里啪里，互大家民众拢看甲心开开。陽さんが、この間撮影の時にこちらのお土産でパイナップルケーキを、僕にくださって、でそれを初めて食べたんですけど。美味しすぎて僕のインスタグラムの方に写真を上げさせてもありがとうございましたって。讲到做想要食台湾的美食点心，伊这边来到台湾宝岛为保健食品徛台欧宴，翕相时佫会到甲工作人员斗相共，人真正够到心，嘛表达对台湾民众的感谢。空港の、出口のところに。たくさんの、ファンの方だったりとかマスメディアの方に来ていただきまして、本当に相変わらず皆さんのこう熱い、気持ちのこもった歓迎を受けることができて非常に嬉しかったです。ありがとうございました。木村拓哉新電影多好嘛，伫咧台灣上映，佢就來講到未來發展。仕事の内容が、お芝居であり、マイクを持ったパフォーマンスになるかもしれませんし、いろんな形でまた皆さんとお会いできることを楽しみにしています。有偷偷講到，伫咧台灣可能閣有其他活動，像係這幾年經營 YouTube 的木村拓哉，佮講到這片會伫咧台灣拍影片，後尾眾攏真期待。Hello， 我是林明瑞。想要抢先掌握最及时的新闻资讯吗？赶快订阅、按赞、开启小铃铛，锁定我们华视新闻的 YouTube 频道。